こんばんは。はじめまして。私の名前はティマスです。どうぞよろしくお願いします。日本語どれくらい勉強しますか？一昨年の9月から日本語を勉強しています。1週間に何回勉強しますか？1週間に7回日本語を勉強しています。どこで日本語を勉強しますか？明かり学校で日本語を勉強しています。何時から何時まで勉強しますか？朝8時から3時まで学校で日本語を勉強しています。夜7時から9時まで家で日本語を勉強しています。家でどんな風に勉強しますか？漢字と言葉を覚えてアニメを見ます。時々友達と会話を練習します。野球の経験がありますか？はい、あります。3年間から父の畑で手伝っていますから、だから経験があります。日本の食べ物は一番大好きですか？ラーメンが大好きです。日本語はどうと思いますか？日本語は難しいですが面白いと思います。貯金いくらぐらい欲しいですか？5万円ぐらい貯金したいです。1万円ぐらい両親に送れて1万円ぐらい貯金して次の1万円ぐらい日本語の資格もう一度言います。貯金いくらぐらい欲しいですか？5万円ぐらい貯金したいです。1万円ぐらい両親に送れて1万円ぐらい貯金して次の1万円ぐらい日本の生活に使います。日本で仕事の理由は何ですか？日本で働いてお金を貯金して日本の農業を学びたいです。そしてインドネシアに帰ってから畑を買ってビジネスの農家になりたいです。あなた、sedang seikatsu desuか？いえ、sedang seikatsuことがありません。日本はどんな国と思いますか？日本は進んでいる国だと思います。技術がたくさんあります。例えば、農業ウェルから収穫まで機械で使います。そして観光地がたくさんあります。例えば、農業ディズニーランドやスキー場やスタジオなどがあります。日本の食べ物の美味しいだと思います。ラーメンや寿司などがいます。なぜ日本のことが好きですか？私は小さい頃から今まで日本のアニメを見るのが好きです。だから日本のことが好きです。寒い
ところに行ったことがありますか？はい、あります。インドネシアのタワンマンゴに行ったことがあります。タワンマンゴは涼しくて寒いところです。以上です。失礼します。